で一方でダンス&ボーカルグループの際のレコーディングはパフォーマーの皆さんは家で寝てます。マジで一個思ってることがあるんですよ。はいはいはい、ちょっと急に負けちゃいましたこれでもちょっと聞きたい、ボーカルとしてのね、歌取りするマジで思うんですけど、はい、労働時間に換算するとえらい違いだと思うんですよ。給料上げてほしいですね。そうね、それに関しては僕もこっち行っていいですか。本当にそう、まあ、僕作る側なんで、作ってる曲に関しては監修で入るんですけど、この人たちはうまいから早いんですね。終わった後もうこちょこちょやってるのこっちなんですよ。あれちょっと待って、俺そっち残業代で言ったら多分めちゃめちゃかかってる。違います。曲作った方は印税がちゃんと入るじゃないですか。どれもそうだね。ちょっと待って、何ダイス解散曲方向性の違いとかって金銭的な理由で解散。これが本気になってきたらフレキシブルにカットになる。これ本当にやべえ、使えないやつになる。さあ